はい、どうもです。7月10日に任天堂スイッチライトが発売されると任天堂さん公式から発表がありました。今映ってるこの任天堂スイッチなんですけど、色がね、イエローとターコイズとあとグレーがあるみたいなんですけど、全部ね、コンパクトに任天堂スイッチ自体が軽量化されてて、販売価格の方も19,980円、税込みは別なんだけど2万円切ってて、結構手出しやすいんじゃないかと思います。これね、ジョイコン、任天堂スイッチってジョイコンあるんですけど、ライトはジョイコンがないみたいで、テーブルモードでやりたかったらジョイコンか、まあ、もしくはプロコンが必要みたいです。でですね、最近スプラトゥーン3出るんじゃないか、いつ出るんだみたいな、まあ、ちょっとした噂があるじゃないですか。任天堂さん自体はさ、それに対しては何も言ってないんだけど、まあ、出るとしたら、もしかしたら結構後かもしれない。ライト自体の、ライトだけのゲームっていうのがないから、もう全部任天堂スイッチができるゲームはライトもできるっていうゲームなので、まあ、もしかしたらスプラトゥーン3はライトのゲームで出るみたいな、ちょっとしたなんか噂もあったんですけど、まあ、もしかしたら、また次のゲーム機器かもしれない。ライトの次のゲーム機器で、出るんじゃないかと思います。でも、任天堂スイッチライトちょっと色可愛くないですか？黄色とか、ターコイズ青い色、水色っぽい色、なんか両方可愛い。もちろんブレも可愛いんですけど、黄色いいよね。ちょっと欲しいなぁ。ってな感じで、任天堂スイッチライトが発表されたので、まあ、皆さんもし、気になったら、ちょっと調べてみてもいいんじゃないでしょうか。スプラトゥーン3は、きっとライトのゲームとしては出ないと思うんで、もうちょい先になってしまうんですけども、ちょっと楽しみにしておきたいと思います。はい、ということで、お話は以上。かーおっけおっけおっけね。おっけが、おっけが。この武器使ってとかホケやだな。で、クワッドホッパーさ、たまに使うのはいいけどさ、全然使えなくなるんだよね。久々使うと全然使えなくて。だから喉めっちゃなんか裏声になっちゃう。裏声っていうか、変な声になる。だからコントローラーもおかしいし。いろいろとおかしい。彼、うちやめろ。あ、また左の方がいいかもしれない。全然倒せない。危ないからスライドで逃げる。あ、この味方のさ、シールドと一緒にいた方がいいかも。シールドっていうか、あー、そのシールド、それよ。それよ。いなかった敵が。いなかった。シールド。シールドの先に敵はいなかった。あ、ビーコンありがたいね。やっぱビーコン強いね。すぐ戻れるの強いし。あのさ、上からさ、残念でした。はーい。ボムの使い方、ボムの使い方。届かない。ナイス。あと相手一人だぞ。どうだ。いった。届かないー。ごめんね。相手がボム投げた瞬間、俺もボム投げるという同じことしてしまった。やられた。はぁ夜やられるか。しかも普通のジェットセーバー、クイボすらないジェットセーバー負けたわ。飛びまくろ。死んでもいいからもう飛びまくろもう。ステージャンつけてるし。行くなよ。なんでそんな、塗りに行くの？え、なんでこんな突るの？一人で。いいのかそんなことして。ダメちょダメ弱俺。俺弱。うわあ、これ一人でさ、強ー。え、あいつ強ー。あいつ強ー。あの人強くない？一人でやったよ、あいつ。全部打開したよ。おぶねなんかついてた。罠だね、今の。あー、気持ちいい。いや、俺も一人でね、倒しちゃうんですけどね。ね、俺も一人で倒したんですけどね、こうやってね。ほらほらほら、待って。またジェットセーバー負けれ。あははは、一か。もう今、望むところや。え、これマルチミサイル男じゃん。マルチミサイル貯めることが楽しいジェットセーバーだったのか。あ、やべ。あー、もう、ここに、吸盤ボムなんてやらしいな。吸盤ボムやらしい。もうこれ飛ぶ。飛びまくりよ。あ、ナイスシールド。
ナイスナイスナイス、これありがたい。もうほほ、これはちょっと申し訳ない。ナイス、あ、勝った、オッケーオッケーオッケー、押し切りました、押し切りました。これ罠ですからね、罠。計算通り、自分がやられることによってエリアを取らせない、これは計算通りだ。果たして計算通りだったんだろうか。じゅさ、さっきさ、ジェットスイーパーいたじゃん。射程長くて羨ましいなーって思ったので、ジェットスイーパー持った。やっぱね、射程長いとね、あ、だからこの武器そもそもさ、濡れるんよ。はい。ハイパープレッシャーすごい溜まりやすいんよ。プラス長射程、そして食い棒があるから、普通に強いと思う。ただ俺は、超射程の長いシューターを使いたかっただけなんですけど、見つけた。当たれー！当たれー！当たれー！ダメ。はい、あ、今ね、ハイプレ使うとガチエリアを取れるよね、みたいなこと言おうとしたんですけど、そんな、あれ今いたぞ。ここいるぞ、みんな！そこいる！頑張って！ナイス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 ！俺の代わりに。俺の代わりに死んじゃったけど。やっぱ今ならね、射程短い人が行くべきだからね。はい、気持ちいい！これ余裕よ！いや、射程あると余裕よ、ここら辺もね。余裕よ。でも、余裕よ。ボム見えなかったんだけど、今。まあ、ハイプレ貯めた方がいいんじゃない？味方めっちゃ強いし。あー、強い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 。強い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 。ハイプレで押し切るべ。正面かな？あー、当たれ！うん、いた。あれ？消えた。あた、当たれ！あ、あはははは、もう意味ないじゃん、俺意味ないじゃん、やってること。まあ、取られたら負けちゃう。負けはしなきゃ、あ、勝った。取られないようにしてたんだけど、ほんと取られなかった。また一瞬だな。ノックアウト気持ちいいな。で、ガチエリアか、ノックアウトしやすい。お疲れ様でした。